はい、よーい、はい。で、奇数はあのドリルかね、ドリルかホームかスカーリングね。はい、10秒間隔ね。奇数はドリルかね、スカーリングかホームかね。はい。で、これはさっきちょっと 50×3 本のちょっときつい練習をちょっとしたんでね、それの、まあ回復のためにね、奇数は全部ドリルで、ドリルかスカーリングとかそういうのでゆったりとしたペースのやつで持っていってます。いける？はい。で、2本目はターンからの真ん中まで出してね。はい、はい、はい、ちょっと呼吸が大きいから、大きいから、うん、パッて見たらすぐ下向きみたいな感じで言うてくれた。はい、でもまた3本目はドリルです。はい、はい。でこれ次ね、ダッシュするときにいい泳ぎができるようにね、コンディションを整えていってください。これね、はい、はい。で次ラスト 12.5m ダッシュね。はい、はい。でこれはゴールタッチ局面ですね。それを強化してます。でしっかりパスッとつくように、パスッとね、はい、はい、 OK です。はい、あと1セットずつね、あと1セットね。はい、はい、一旦切ります。